クリンです。今日は前澤投手による筋肉講座を開講したいと思いますので、よろしくお願いします。はい、今日は、主に野球選手の、増量について、はい、増量について、はい、まあ、どういったものを食べる、なるほど、そういったものをどのくらい食べるかというところ、まあ、そういう具体的なところも話していきたいと思います。なるほど、はい、筋肉を増量すると、球が速くなったりだとか、球が速くなったりだとか、まあ、バッティングで飛距離が伸びたりだとか、バッティングで飛距離が伸びる、はい、まあ、野球選手にとって、いいことしかないです。ないですね。では早速、前田投手による筋肉講座、始めてみたいと思います。まあ、増量って聞くとよく、高校野球とかでよく言われるのが、米をめちゃめちゃ食えとか、食トレとか言って、まあ、合宿とかで、はい、もう、まあ、4合、5合、1回で食べるみたいな、はい、まあ、そういうのは結構、まあ、有名というか、うん、まあ、多いと思うんですけど、うん、まあ、それは実際あんまり、意味がないというか、うん、まあ、野球選手がこう上手くなる、まあ、体を大きくするっていう上ではあんまり効果がなくて、うん、それはなんでなんですか？やっぱりいわゆる米はどういう栄養素なのかっていうところを、まあ、考えてほしいですよね。うん、先生わかります。どうぞ、クリーンさん。お米はですね、炭水化物です。正解です。これは知ってるんです。はい、よかったです。お米炭水化物っていうことが分かっていれば、はい、まあ、まず一つ、いいと思うんですけど、はい、まあ、その炭水化物で例えば、まあ、三大栄養素ってクリンさん、はい、分かります？三大栄養素やばい、怪しい。三大栄養素、一つは炭水化物です、はい、あと二つ、あと二つ、はい、あるんですけど、タンパク質、タンパク質、あ、でもですね、はい、ちょっと書いてます。もう一個なんだろう。脂質です。正解です。よし、脂質ですね。まあ、こういう三大栄養素っていうのが、まあ、人間の、まあ、体を作ってますっていうような形になるんですけど、はい、炭水化物っていうのは、うん、基本的にエネルギーになる。エネルギーですね。運動するときに、はい、消費されるエネルギーとして、うん、使われるものです。車でいうとガソリンみたいなものですか？そうですね。まさにもうそういうような形で、もう消費するために使うようなもの、はい、すごいメインの役割でいうと形になります。はい、でタンパク質っていうのはじゃあ何かっていうと、まあ、筋肉とか、まあ、もっと言えば髪の毛とか、うん、まあ、肌だったりとか、うん、もう体の組織を使う栄養素になるので、はい、増量するってなった時に、うん、何を増量したいのか、うん、脂肪を増やしたいのか筋肉を増やしたいのかって考えるときに、やっぱ筋肉を増やしたいんですよね。うん、なんで、やっぱりここが重要になる。うんうんうん、米ばっか食べてもなかなか筋肉って増えないんですよね。だから、こうたくさん食べるっていうのは間違いじゃないんですけど、うん、どういうバランスで食べるのかっていうところを、考えてほしい。はい、バランス。そうですね。まあ、運動で消費するカロリー、まあ、あとは、普通に基礎代謝といわれる、うん、まあ、自分 の, その、まあ、何もしなくても活動しなくても消費されるカロリーを、まあ、まとめて消費カロリーといいますと。で体を大きくしたかったら筋肉をつけたかったら、うん、まずここがこういう関係になってなきゃいけない。摂取カロリーの方が多くなきゃいけないんですよ。はいはいはい、はい、まあ、そうですよね。はい、カロリーがないと、もう、やっぱりガソリンがないようなんですね。そうですね。もう痩せ細っていく、はい、一方になってしまって、はい、ここがまず大前提としてあります、はい。これ確かあれですよね、その、消費カロリーの方が上回ってしまうと、はい、筋肉からこう削っていくんですよね。そうですか。はい。筋肉がどんどん削れてしまいます。そうですね。筋肉は分解されちゃうんですよね。そうです。で、そこも、まあ、やり方によっては実は、そこのさっきの実はその、三大栄養素のバランスにも関係していて、筋肉を残しながら脂肪だけ落とすっていう方法もできたりするんです。そんな裏技あるんですか？はい。教えてください。そんな裏技を。もう メモして。まず、筋肉をつけるために、必要なこの摂取カロリーを、計算したいと思います。計算できるんですか？はい。計算できます。ちょっと本当は複雑な計算式なんですけど、ざっくり。ざっくり。
まあ1日、まあ、5日6日ぐらい、トレーニングしてる人っていう計算でちょっとすると、うん、結構ガチな人ですね。そうですね、割とガチな人ですね。今クーニーさん体重って何キロですか？多分71とかそんなもんですね。体脂肪率って15% とか 15% とか16ぐらいだったと思います。でまず、女脂肪体重っていう、まあ、脂肪を抜いた体重、うんうんを、出したいと。あ、それで出すんですね。そうですね。71×0.15 で。そうですね。0.15 ですね。で、そうすると、まあ、大体60キロになります。女脂肪体重。で、さっき言った、まあ、1週間に5日ぐらいハードにトレーニングしてる人っていうところだと、うん、まあ、ざっくりですね、この60キロの40倍の40倍、はい、カロリーを摂取しないと、筋肉が大きくならないというふうに言われています。なんで40なんですかね。これは、基礎代謝と、まあ、基礎代謝の計算も結構複雑であれなんですけど、まあ、そこ と、実際にこう筋肉つけるっていうところの、まあ、いろんなこう計算があるみたいなんですけど、簡易的にやる場合は40でやる。そうですね、40。誰でも40でいいんですか？これはやっぱり、トレーニングの量とか、ああ、なるほど。それによってちょっと変わってくる。例えばトレーニングがもうちょっと増える、うん、もうちょっとすごい、運動量がある人だと、もうちょっと増やさなきゃいけないとか、まあそういうふうになる。なるほどですね、はい。まあ、これ普通にただその中学生とか、まあ、週本当に1週間ずっと部活してるような子だと40でいいですか？40で考えてもらえばいいかなと。まあ、中高生はもう現役は40でいいと、ね、2400、うんうんうん、キロカロリーっていうのが、はい、バルクアップするのに、筋肉を増やすのに、うん、最低限必要な、そうですね、ちょい多めですよね、一般の成人男性よりかは。一般成人男性よりは、多めになる。多めですよ、形になりますね。で、これ、さっき言ってたのがここで出てくるんですけど、この2400キロカロリーを、どういう配分で、さっきの3大栄養素で取っていくかっていうのが大事。うん、PFC バランス、はい、P はプロテイン。プロ、あ、そういうことなんですね、はい。で、F が、ファット、脂肪ですね。あ、で、C がカーボハイドレート、炭水化物で、筋肉を成長させるのに、重要なバランスというか、まあ、最適なバランスというのがあります、うんうん。女脂肪体重、さっき60キロでしたね、うん、60キロの、まあ、僕がおすすめするのは 2.2 から 2.5。 女脂肪体重 ×2.2 から 2.5。 そうですね。なので、まあ、ここで、まあ、一応 2.5 とすると150。無理だよこれ多いよ。1日 150g とってください。だいぶ多いですよこれ。ザ・アスリートですね、大変。そうですね。で、まあ、これを、まあ、カロリーに、置き換えると、タンパク質、まあ、プロテインは、1g あたり、4キロカロリー。あ、そんなあるんですね。はい、それ初めて知りましたね。ちなみに皆さん、この 150g のタンパク質取れっていうのはかなり多いんですよね。普通なんか体重の、一般の人のスポーツが知らない人って、はい、体重の、まあなんですか、イコールぐらいですね。そうですね。だから60キロだったら60g ぐらいですね。僕だと71キロなんで、まあ、71グラムぐらい の、 タンパクスあれば普通に生きていく上ではいいって、なんか、ね、まあ本当体を大きくしようと思ったらその倍はいるぞっていうこの数字ですね。そうですね。よく言えば3ぐらい取ってほしい。だから本当3日分の食事を1日にまとめるぐらいの。そうですね。まあ、この感じですよね。多分もうそのぐらいじゃないとまあ届かないか。で、まあ次がまあこの脂肪ファットになってですけど、これは、まあ、総キロカロリー、その総カロリーの、大体 10% を取った方がいいと思います。2400だと240キロカロリーぐらいは脂肪の方がいいと。そうですね。脂肪を取りすぎないとどうなるんですか？脂肪を取りすぎないと、ホルモンバランスがちょっと乱れたりとか、あとはまあコレステロールの、量、とかにも影響してくるので、うん、必ず必要な栄養素でもやっぱ取りすぎちゃいけないというところで、やっぱここのバランスが重要になってくる、はいはい、なるほどですね。
先生、そしたらこの残りの、まあ、600と240で840キロカロリーはこの P タイプで取ってるわけじゃないですか、はい、残り全部 C でいいですか。残り全部 C です、はい、でそして結構多いですよね、そうなると。そうですね、3分の2は炭水化物でいいですね。ありますと。でもそのグラムの計算は僕知らなかったんで、うん、なんかか僕の中でも画期的ですね。プロテインは1グラム4キロカロリー計算で、脂肪は1グラム9キロカロリーで、あとの炭水化物も1グラム4キロカロリーなんです。そうですね。あ、そういう風に計算するんですね。じゃあ例えばあの牛丼1杯食うじゃないですか、はい、牛丼って波があのご飯の量が 260g なんですよ、うん、僕吉野家店員だったんで分かるんですけど、 260×4 ってことですね。そうですね、あ、そう計算か。はい、で、あそこは多分玉ねぎ、あれは玉ねぎと、タレと、あ、そうそうそう、肉も入ってくるので、まあ、そこも計算じゃないですね。めんどくせえ。それどこになるんですか。F になるんですか。玉ねぎは、カーブになります。めんどくせえ、それ。あの全部がカーブになりますけど、まあカーブが多いですね。あ、これが割合ですね。そうですね、まあ、結構そうですね、6、6、2、2とか、まあ最低限ですけど言われたりもします。ああ、はい、そうですね。まあ、これはでも前澤投手の場合はもうちょっと F を少なめにしてるっていうね。そうですね、はい。で、まあ、今に関しては僕はここを4-2-4にしてます。どういう取り方をしてるかというと、もうほぼ6食ぐらい。いや、そうなりますよね。食事を分けて鶏胸全然食えねえよ。 100g で25g ぐらいタンパク質が。いやー、きついなー。まあ、4-2-4を目標にしてるので、まあ、実際 5-3-2 ぐらいになっちゃってるケースも多かったですけど、やっぱりなかなか難しいので、まあ、5-3-2 ぐらいになってるかなって感じですかね。まあ、先ほど2400キロカロリーの、まあ、日々の取り方の、まあ、目安としては先それぞれ PFC あったと思うんですけど、はい、まあ、実際何食ったら、まあ、その割合でいけるのかなっていうのを、はい、ちょっとなんか指標として欲しいなみたいなんですけど、まず、大前提の摂取カロリーのところですね、はい、は3000キロカロリー。3000、はい、さっきより600も増えてる。まあこのぐらい、まあ、僕もちょっともっとあのスピード感を求めて大きくなりたい。なるほどですね。でかなり攻めてる数字になってますね。3-2-5っていうのがまあ、3000のうちの比率ってことですよね。そうです。攻めてますね。プロテイン3、まあ、タンパク質3、うん、脂肪2、うん、脂質2、炭水化物5の割合で取ってますという形で、まあ、225g はプロテインタンパク質を取りたいと。これグラムにするとリアルだな。グラムにするのは結構あのミソかもしれないですね、うん、確かに想像しやすいというか、はい、分かりやすいし、あの1日でその自分がどれだけ取ってるか足りてないかっていうのがすごく分かりやすい、うん、すごいリアル。特にその僕が見るとこのカーブ、はい、炭水化物が一番リアル。え、白米いつも 200g しか食ってないんですか。この右側のやつって普段食ってるやつってことですね。そうですね、はい、今だとそのぐらいです。 200g か、はい、あとまあパスタとかその辺になってきますね、炭水化物のところは。うん、プロテイン4杯飲んでるんですね。そうですね、朝1杯と、夕方1杯、夜寝る前1杯、あとトレーニング直後に1杯という感じですかね。まあ、あとは食べ物でいうと鶏むね肉とマグロとサバを食べてるわけですね。そうですね、まあ、鶏むねだけで、100g あたりだいたいタンパク質が20-23ぐらいあるので、まあ、それとあとマグロとサバも大体 100g あたり 20g ぐらいタンパク質があるので、まあ、全部含めてタンパク質の量が 125g になるように取ってます。はい、はい、なるほどですね。で、ファットが魚類って書いてますね。そうですね、まあ、このマグロとかサバとかって、タンパク質がメインの食品になるんですけど、油を含んでいて、うん、まあ、これが確かに確かにありますよね。トロとかすごいですもんね。あ、そうですね。で、まあ、あの赤身でも全然、まあ、油って含まれてるんですけど、うん、魚の油はいい油って言われていて、あ、そうですね、はい、取るべき油っていうふうに言われているので、まあ、意識して取ってます。ナッツってなんですか。
でも普通にあれですね、あのピーナッツとか、まあ、ナッツ類、柿の種とかなんですかね。柿の種じゃなくて、どちらかというとあのバタピーの方を食べてます。バタピーの方チーズ乳製品、これはとろけるチーズとかでいいんですか。チェルダーチーズとかもいいですか。これも、まあ、ものによるんですけど、なるべく、なんでしょうね、まあ、チーズとか乳製品とかは、まあ、そんなに、まあ、いい脂肪ではないというか、そう、まあ、取りすぎると良くないので、おすすめなのはカッテージチーズ。カッテージチーズ、はい、どこで買えるんですか。スーパーとか行けば売ってるんですけど、まあ、ちょっと高めではあるんですけど。コンビニでもあるんですか。コンビニ売ってるかな。あ、ないです、売ってないかもしれないですね。まあ、スーパー行けばでも大体売ってるはずです。これでも、まあ、例えば中高生とかお母さんとかいると、はい、まあ、これ作ってくれやすいですけど、例えば一人暮らしとか大学生とかになってくると、全部自炊でこれやるってきついじゃないですか。そうですね、もう例えばなんですけど、あのもう3食、はい、多分3食だけど1日の食事全部を、はい、まあ、コンビニ飯とかで賄おうと思ったら、例えば どういうメールで行ったらいいですか。全部コンビニ飯、全部コンビニ飯とかいや僕とか結構そんなありがちなんですよ。めんどくさいんでやっぱり忙しくて、まあ、目的が、筋肉を増やす。そうですね、でかくやっぱなって、はい、っていうところを考えるのであれば、やっぱり最優先事項はこのタンパク質、タンパク質をコンビニ飯で、コンビニ飯で取るとするなら、ような形になるので、はい、まあ、一つやっぱり一番おすすめなのは、何回も言いますけど、サラダチキン。あサラダチキンですね、はい、レモン味、はい、あれはもうタンパク質が22、23含まれてるので、うん、あれおすすめですと、うん、あと、まあ、ここ書いてるんですけど、僕が、次におすすめしたいのは、うん、あのサバ缶ですね。サバ缶、はい、ありますね、ありますね、サバ缶。あれすごく良くて、あれも実は、まあ、120円とか30円とかで買うんですけど、はい、タンパク質量がもう 20g 超えてるんですよね。そんなあるんですか。スーパーとかで僕が買ってるのは、マグロの、醤油漬けみたいなやつなんですけど、はい、32g 入ってるんですよ。サラダチキンとサバ缶か相性いいのかな。サバ缶は、まあ、例えば朝あの、はい、食べてもらうとか、はい、あと、まあ、これごめんなさい、ちょっと角度が入っちゃった、卵が入ってるので。あ、卵ですね、うん、卵が。でも卵を一番優秀なところとして、あのタンパク質の中でもタンパク質って細かく分解するとアミノ酸っていう風な形になる、うんうん、聞いたことあるな、アミノ酸。よく出てくる単語。そうですね、アミノ酸。アミノ酸もタンパク質の中の一種なんですよね。そうですね、言ったら、まあ、タンパク質は最終的にアミノ酸に分解されて、で分解され、そこから、まあ、吸収の段階に行くんですけど、まあ、このアミノ酸スコアっていう、必須アミノ酸って聞いたことありますか。なんか聞いたことありますけど、そのよくそのなんかどういうのに使うものなのかっていう指標よくわからない。分かりづらいですよね。まあ、体の中で合成できるアミノ酸と合成できないアミノ酸っていうのがあるんですけど、うん、要は、合成できないアミノ酸を必須アミノ酸って言っていて、うん、その必須アミノ酸は食事からじゃないと、取れないと。で、このアミノ酸スコアっていうのがあるんですけど、アミノ酸スコアなんですか、それ。あのテニスの世界ランキングみたいな世界ランキングみたいな感じ。あ、あるんですか、本当に。全然違います。あ、違う。アミノ酸スコアっていうのが、まあ、その必須アミノ酸の、バランスを、うん、あの、まあ、示してるんですけど、まあ、このスコアが高いと、まあ、いいと。で、卵は100なんですよ。いいっていうのは、その吸収率がいいってことですか。そうですね、タンパク質の吸収率が高いものだと。そうですね、タンパク質の中でも、まあ、言ってみれば質ですかね、クオリティの面ですね。なるほど、なるほど、はい、はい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 。まあ、その まあ、吸収であるんですけど、必須アミノ酸って、まあ、そこが、全て含まれてる。めっちゃあるんですね、吸収量があるんですね。あ、じゃあその全部バランスよく吸収量のアミノ酸が入ってるんですね、卵には。そうですね、だから、まあ、卵です。それでバンドイジ卵言ってるんですか。そうだと思います彼アミノ酸スコアを気にしてるから気にしてるんですけどなんか森のバターのアボカドとかも言って聞いたんですけど。あ、アボカドよく知ってますね。なんかそれはちょっとお前の動画やるときにちょっと調べたら、あ、そうです、ね、一回僕もなんか栄養素調べたことあって、
って、はい、なんか意外に高いなっていうのがアボカドだったんですよ、タンパク質の量が。アボカドはあといいところで言うと脂質なんですよ。脂質が高い、高い良質ってことですか。良質なんですよ。良質な脂質っていうふうになっているので、ここの面でもすごくいい。なるほど、脂肪のところはいい。はい、ということでですね、長々と筋肉と、あとはですね、その生活習慣であったり食べ物であったり、まあ、いろんな講座を前澤先生にしてもらったわけですけれども、まあ、実際こういう取り組みを前澤先生はもう何ヶ月ぐらいされてるんですか。特にこの3000キロカロリーの食事とこの生活、あとまあトレーニングされてると思うんですけど、この食事になって半年ぐらいですか。半年ぐらいですか、はい、体つきってどうなりました。だいぶ変わりましたね。体重でいうとどのくらい増えたんですか。体重でいうと筋肉だけで、まあ、3、4キロぐらい。おー、なるほど、はい。まあ、見た目で見るところで言うと結構僕が本当に去年の暮れに会った時と比べると胸上だとだいぶ厚くなってると思うんですけど、はい、まあ、チェストの部分っていうのはどれぐらい上がってるんですか。チェストどのぐらい上がってるかな、ちょっと測ってないですけど、多分軽く100は超えてますよね。超えてますかね。100% 超えてると、多分僕で100あるんで。ああ、そうですね。絶対超えてると思うんですけどね、100本当10あるかないかぐらいじゃないかっていうのが僕のチェストセンサーによると、まあそれぐらいあるんじゃないかっていう。腕っぷしとかもね、だいぶもう本当にだいぶ変えましたね。クレにあった時とはもう比べ物になると太くなってるん で、球速とかも実際上がってるんですかね。そうですね、この前ちょうど、はい、試合でちょっと球速表になったんですけど、はい、あったんですか、はい、まあ、ちょっとコンディションも悪かったんですけど143キロ。おお、143出たんですか、はい。まあ、全力で投げれなかった割には割と出てたかなっていうのがあったので、なんかそれでダルビッシュ投手も言ってましたね、筋トレ、まあ、から引退カードした後に、その前は 100% の力で150キロ掘ってたのを、ね、まあ、80の力で155掘れるようになったことで、うん、その燃費良くなったみたいなことを言ってたじゃないですか。言ってましたね、はい、それに近い感覚ご自身の中でもあるっていう感じですか。そこは感じてます。 あ、あるんですね、やっぱり、まあ、軽い出力で、うん、前よりも、うん、前よりもとか、まあ、前と同じぐらいのスピードを出すみたいなところは、うん、まあ、怪我の防止にもつながる、はいはい、なるほどね。前澤投手の場合はですね、そのまあ全力で投げた時の一球の速さっていう部分も、まあ、まずスピードアップするっていう部分と、まあ、常に投げる140キロの球っていうものもできるだけ出力を抑えて投げれるような体づきをするために、まあ、筋トレをしていると。そのために筋肉をつけるために必要な食生活として今のこういった考え方を取り組まれているということでしたので、皆さんもぜひね、そのあたり参考にしてみてください。僕もちょっと今日学んだので、とりあえずこのカロリー計算の方法をもとに食べ物とかも気をつけていきたいと思います。今日みたいにですね、家系ラーメンを食べてご飯3杯食べるみたいな暴挙はできるだけしないようにしていきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いします。それでは次回はですね、今回はこうやってね、ホワイトボードでいろいろ解説したんですけども、実際に今度は筋トレの部分を、ね、実演してみたいと思いますので、乞うご期待です。それでは今日の動画は以上となります。応援コメント、チャンネル登録、いいね、よろしくお願いします。それでは失礼します。2年半の努力は一生あなたの支えになるはずさ。きっと一緒に走って夢見た仲間はこれから何年先も宝さ。